にご注目ください。こちらの点火ボタンを押していただき、花火大会の打ち上げスタートとなります。20秒前。それではカウントダウンを始めます。皆さんご一緒に10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、スタート。怖い孫だよな。これぐらいがいいね。お知らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。お知らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。そうなの？こちらなんか正面的に。そうだ。だって丸い円球状に広がってくるんだから。平面に
らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。帽子持ってますよ。銀座もねえかもありますよ。そっちある。やってはお知らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。打ち上げの方も久しぶりだからちょっと行き場が悪い。おばあちゃんは無理だね。ね、あれだけの人だったらね、危ないよね。うん。トイレもあんな状態だし。そこでやればいいよ。お知らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。大丈夫？
これ数えてるやついるから、数えてるやつ、1、2、3、4、5、6、7、8。あれやっぱヘリコプターはなんか撮ってんだろうね。あれもヘリコプターかな。お知らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。風が弱くなる気配がないから、エリア見たら絶対花火でさ、こんな花火大会、こんな火薬の匂いをポンポンするところに初めてで。お知らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。家の存在すっかり忘れてからさ、こっちに来てるからさ、本当よりこっち側に上にパテンって上がってるかもね。本当の場所よりも。余計迫力がある。お知らせいたします。ただいま強風のため打ち上げを見送っております。始まったんじゃない。
らせいたします。ただいま強風のためこれで打ち上げを見送っております。だって上に来る。風やめだ。
なんだ今のは。なんか一回